ング。これじゃみょうです。カルサです。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、ゴーデツカルニベ、はい、タイムシフトでやってきたので見ていきましょう。はい、今回ですけど、あのダメをブロックマインということで、ギミックがね、はい、かなり狭いっすよね、キャラが。全部対応してないとちょっと面倒いってなるからね。なので今回は、まあ、マインドダメを必須としてブロックないキャラどうなのかなっていう感じでタイムシフトにやってきました。で、試したキャラなんですけど、まずイソップ、はい、こいつダメ音なんでめちゃくちゃボス火力出るんですよね。そして、まあ、ウボサスラとかも試してきました。はい、なんかこいつらがパッとでそのダメをマインだったらね、強そうだったので、はい、そんな感じでなんかいろいろ試してきたっていう動画でございます。はい、で相変わらずさ、まあこのカルニベの感想になるんだけどさ、ラファエル強すぎ問題ね。ラファエルついにもらったね、よかったね。なんかどこで使うのだったじゃん、まあ、スペックはあったね。そうスペックはあったけど、どこで使うのかっていう感じだったんですけど、はい、ここに来てまあ一番強いね。これ以上出るのかっていうレベルで、この回復アビリティも優秀ですし、号令もめちゃくちゃ優秀。剣に出てくるんだよね、号令で動かしてあげてさ、次の味方がさ、強強状態で動けるっていうのもね、いいよね。で、雑魚処理にも号令有効だし、うん、なんか全てが強かった、ラファエルのためのステージっていう印象だったね。で、運枠はね、入れてるんですけど、やっぱ蓬莱俺はいいなって思った、シンプルに。なんだっけ、新しい最近来た新イベの水のやつとかもまあ悪くはないんですけど、やっぱり大号令使える蓬莱はまあちょっとターンは重いんですけど、なかなかいいなって個人的には思います。情報修正でブロックもね、ゲージ外して使えるようになったりとかして、はい、まあまさか蓬莱もね、運枠としてもらうとは思いませんでしたね。そうですね、かなり前のキャラなんでスペックはあったんですけど、はいはい、で順調に進んでおります。まあ、基本的になんかキャラポトンネルを使うんですけど、まあ最悪使わなくてもうまくやればっていう感じだね。そのボス戦までは、ボス戦からはね、キャラポトンネル使って最後ボス下に入ったりとかしないと、やっぱり剣に触れてからボス下に入らないといけないから難しかったりするんですけど、はい、まあこんな感じでザコ戦は抜けていますと。でここむずいね、改めてやったけど、改めてカルニベ、そのタイムシフトでその M4 でやってる時はなんか、まあ、結構そのまあガチガチパーティーっていうのもあったんですけど、だいぶ余裕あったなって感じなんだけど、改めて一人でやってみるとここ相当難しいなって思いました。まあ、雑魚処理はなんかこんな感じで斜めでね、あと号令とかも使えればいけるんですけど、ボスの削りだよね、シンプルに硬いし、キャラポトンネルを使うためにそのボスの右側にキャラを1体置いときたいんですけど、そもそも置いとくのが結構難しい、なかなか入れられないよね。そう、中に入れるのめちゃくちゃ難しいなって思った。でも今みたいに入り込んでしまえばいいけどね、マジでその運が悪いっていうか、なんか苦手、俺は結構苦手なんですけど、苦手だと右にそもそもキャラを置けなくて、削れなくて終了してしまうみたいなパターン、うん、これがね難しいと思った。バトルフォースね、だからなんだろう、ブロックをうまく利用して、でも貫通キャラとかね、うまく置けたらいいのかな。貫通キャラ今回入れてないんですけど、貫通キャラだったらブルーローズめっちゃ強かったね。めちゃくちゃ強い、あいつえぐない、やっぱアナイセンスダメですわあの割合のドーンもさ、雑魚処理も使えてさ、遅延もしちゃうしさ、しかも遅延するやつ選べるのがいい、うんうん、ここってさ、その被ダメージ結構えげつないからさ、そのケンリンがヒーリングオール貼ってきて、ケンリンを遅延させちゃうとさ、そのヒーリングオール貼られないで、左目でちょっとやられちゃうよってところとかさ、ボスだけを遅延できるからさ、それ選べるのもめちゃくちゃいいなと思ったやつに関しては。今回は入れてないけどね。はい、まあ、1体は俺、本気で周回するなら貫通入れたい。まあ、ブルーローズ。貫通入れたいっていうのはブルーローズのことなんだけど、はい、入れたいなって思った。で、ここのステージ、まあ、ここのステージもね、しっかり、その、3体、処理最初予定の時はしてくれれば、二蘇生なのでね、はい、まあ、常になんか敵を1体だけ残しておく状態にしてれば、あとはなわなわにやっても案外抜けられるんじゃないかなっていう感じ、まあ、このメンツだったら、まあ、今みたいに2体残しだと全復活しちゃうからね、まあ、ここでもやっぱ号令優秀なのかな、
超優秀、うん、やっぱたまりも早いのもいいよね、ラファエル。まあ、これはドルフォーマスでもう溜まってるんですけど、普通に1段階目とかガンガン打てるんで、スムーズに進んだとしても、うん、ラファエルちょっと強いっすね、ここも。でも3体詰めるつのがエグいな、コネクト的にも。そうっすね、うん、普通コネクトなんか2体までとかになると思うんだけど、こいつ3体詰めるからさ、ありがたいな。で、ボス戦、はい、ここの雑魚処理、うん、まあここをね、ブロック、ゲージでブロック切るなりとかねすれば結構処理も楽なのかなという感じで、ここは、まあ、雑魚処理、まあ、できれば1手で済ましたいんですけど、まあ、そんな焦らなくていいから、このゲージだったら回復アビリティがないやつだったらここでなんか結構でかいダメージ食らうので、早めに倒さないとグダグダいっちゃうんで、まあ、ここだからもう号令打ってたらもう早めのタイミングで号令打っちゃっていいんじゃないかなって感じかな。ラファエルックとかもう早めの早めのこれ打ってますね。グダルトが減る。そうね、殴るタンも減るしね。そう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 。はい、それでイソップ。イソップさ、これうまくハマったらさ、ワンパンでいくんじゃない？と思ってんだけど、誰かワンパンした人いるかな？僕もなんかタイムシフトで試したんでそんな回数は多くないんですけど、うまくガラララララって挟まったらワンパンできるんじゃないかなと思ってるんですけど。これ欲しかったんだよね。バチーンってハマっていればね、あったと思う。やっぱり、ね、ダメオドンってめちゃくちゃ倍率上がるから、最大10倍までいくから、すごいえげつない火力で殴れるとは思ってるんですけど。はい、ダメオドン、ドン、ドーン。これが気持ちいい。で、そのキャラポトンネル使えばね、そのブロックないキャラでもね、こうやって使えるんで。このステージ2に関してはね、もう剣人がブロックの中に埋まった状態になっちゃうからさ、休憩になっちゃうんですけどね。まあ、その代わりそのキャラポトンネルを使うために配置はしとけるんでね。だからそこまでなんかブロックなしのキャラも、まあ2体とかになっちゃうとめちゃくちゃ難しくなると思うけど、1体とかまでだったら全然ありなのかなって個人的にやって思った。理想は全部持ってるやつなんですけど、まあ、渋々キャラがいない人はなんかイソップとかは別に悪くないなって個人的感覚でも。イソップがだいぶ持ってってくれたから HP 的には余裕できてるね。そうだね、うん、さあこことかもまずボスの真上に置いとくとかね、そういうことしないとキャラポトンネルね結構利用しないと邪魔なんだよ、あのルート上に。そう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 、さあ今みたいにこれで横上がりしてあのラファエルの位置とかキープできてるのはいいね。でこれイソップは、もう剣に触れられないんで、もう配置に行ったっていう感じですね。キャラポトンネルを使うために。だからこういう使い方ね、攻撃のターンとね、その配置のターンって分けられるからね。はい、それでまあ元々配置したんで赤入って倒していくっていう感じですね。そうキャラポトンネルもさ、あれ法則性あるからさ、はい、撃ったやつはその次赤になる、でその次青で黄色っていう感じに順番になってるので、そこら辺のシステムをちゃんと理解してるとね、うん、配置もしやすいかな、うん、いいかもしれない、いいと思います。順番ね、キャラポが振り分けられる順番、打ったやつが赤になるって感じ、打ったやつが赤になる、そしたら青次で黄色みたいな感じですね。はい、それで号令で今ラファエルが剣に触れた状態だから、やっぱ号令優秀だよね。だけど下に誰もいないのでどうしようかなって思ってんね、うん、下にできればね入れたいからね。でもイソップの回転もいいよね、12ターンだからさ、もう一回打てんだよ、ダメよ。でも結構良くない、これ回転軽く出せるからね。そうそうそう、ボス1で打ったらさ、もう一回打てるの素晴らしいなって思ったり。さだけど誰も配置できてないと火力出せないね、何もできないですね。そう、そこがね大変かなと思います。さあラファエル、まあ、下なんとかぶち込みたいなっていう感じですね。だから一回そのダメージ出すのを無視して、まだターンも余裕あるんで下に入りに行くだけ狙っても OK と。はい、でこれはまあ号令で動かして剣に触れさせていこうっていう感じですね。次の、うん、これで砲雷がもう剣持った状態になったけど、まあ位置が難しい感じになっちゃってるね。なんとか下ぶち込みたい。
イソップまでに下ぶち込めるとねいいんだけど、うん、イソップのいいところってこう弱点殴んなくてもダメほどでやっぱ削ってくれるんだよね、しっかり。そこがいいなと思った。別に最悪こことか下にはめ込まなくてもボスのあの体出てるじゃないですか。だから雑に動いてもダメを飛んでやっぱりエグい倍率もらってるんで厚けとか削ってくれるんですよね、うん、だからイソップは結構いいね。でこれは黄色に入ってで赤からもう一回出て入ります。これうまくいったね。キャラポトンネル、まあ、いい位置にいてくれた。蓬莱がでイソップ、まあ、これは下に配置できてるんであとはもうダメを飛んしていこうみたいな感じです。結構いいでしょイソップ。良いっす、うん、キャラ持ち少ない人は結構イソップ1入れるのは個人的にはありかな。はい、そしてまあウボサスラーも使ってみた動画、はい、こちらになっております。でウボサスラーもね、さっき見てもらったイソップのと同じような立ち回りなんですけど、やっぱラスゲでね割合の毒 SS 持ってるんで削り優秀でしたね。でまあ敵に触れれば触れるほどねそのダメージが上がるんで、これちょっと打ち方良くなかったね。2体になっちゃった。本当だったらこれ3体、まあビット含め4体振られたらね、神だったんだけど、これでなんか右ちょっといけませんでした。でも自強化自体も2倍もらってますし、うまく自強化を使うっていうやり方もありますね。これ2体毒めてよ、まあ、でもね、しっかり割合なんで、削ってくれるのがウボサスラのいいところ。なんかポジションキラーも持ってますしね、途中でも活躍もしてくれました。あとはこの木の木を倒して割合でじわじわ削ってるでしょ。これもっとダメージ上がるからね。なんなら魔導士やいるところ 1,2,3,4,5,6 最大7 7体振られるから、その時に打ったらもうめちゃくちゃベストだったね。初手とかだったらよかったね。そう、初手で暴れてなんか変なループしなきゃね、7体振られてすごい割合削れるじゃん。確かに強いな。そうだからね、ラスゲ結構ね HP 硬いんでやっぱ割合系は優秀ね。まあブルーローズが優秀なようにボサスラも優秀でしたね。ザコショもうこの時点でもう半分ぐらいまでいってるから、剣輪出る前にもう半分削れてるのはでかい。ザコ強い、うん、まだ毒血続いてますよ。長いんですよねターンが。でも下に入っているのがいるので、これは赤を狙って動かせるとし込む。ポジションキラーはちょっと活かせないですけどね。うん、泣いてくれれば次のキャラの攻撃につなげられる。赤に入りたい。これは2P のラファエルがもうブロックの上に多分乗ってると思うんで、青に右から入ってたというので、ここが赤入りいくのを狙いました。ゲージ切ってはいってな感じで結構割合いいと思いますね。さすがはい、ということで今回はカルニベ、まあタイムシフトでやなんかブロックないキャラも試してみたんですけど、意外と使えるキャラいましたね。うん、イソップとかはね思ったよりやっぱ SS の回転が良くて個人的にはその使いやすかったかな。うん、まあてな感じでね、今回ブロック持ってないキャラをはい中心で使っていきました。まあ次のカルニベに向けてね、はい、僕はすごく楽しみになったなと思います。まだまだ試してみたいキャラ、まあこんだけマインダメオのキャラいるんでね。あとはネオゲーもできるらしいね難しいらしいけどね。さすがにラファエル使った方が楽だけど、まだそういうのもあるらしいので、はい、まあ次のカルニベが楽しみかなと思います。はい、という感じで今回は某絶カルニベについてやっていきました。皆さんご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。